平成29年9月29日、長年にわたり阿蘇市の副市長を務めた宮川清樹前副市長の退任式が開かれました。阿蘇市役所北側別館で開かれた退任式では、まず佐藤義興阿蘇市長が宮川前副市長のこれまでの功績をたたえ、今日の阿蘇市を作っていただき感謝していますと挨拶しました。続いて宮川前副市長が、これまで幾度となく住民の皆様に助けていただいた。市の職員の皆さんはこれからも住民のためオンリーワンの阿蘇市を作ってくださいと、時折声を詰まらせながら挨拶しました。宮川前副市長は平成17年7月に阿蘇市収入役に就任し、平成19年4月から副市長として阿蘇市の発展のために尽くし、平成29年9月30日付でおよそ10年半の副市長としての任期に幕を下ろしました。後任として10月1日付で阿蘇市の財政課長、総務部長を歴任した和田和彦氏が任命され、この日辞令が交付されました。穏やかな秋晴れの中、宮川前副市長は多くの市の職員などに見送られながら市役所を後にしました。